ラッパーならもっと言葉で返してほしいんですけど、喋れねえだけだろラッパーっつって。あね。眼科転校生させっかな。やってみろ暴言。あ、膝。ラージハイバーサス依頼師コーチ。それではそれぞれ支援にかける意気込みを語っていただきたいと思います。まずはじめにラージハイ選手お願いいたします。ラージハイです。今まで俺らやったらいけるってずっと自分にそう言い聞かせてここまでやってきたんで、まあ明日は、まあ、こんなに機会ないから名前を入れる全部黒太郎かなと思ってます。応援お願いします。ありがとうございました。続いて平石選手お願いいたします。あ、こんにちは、平石です。なんか8位流れて 8.5 で組ませていただいてありがとうございます。で、なんか組ませていただく相手がなんかちょっと僕にとってはなんかレベルが低いかなっていうのは思って、もちろん上の選手でやりたかったんですけど、まあ、まあラッパーでなんか無経験で、まあ、なんか勢いだけはまあすごいのかなっていうのはあるんですけど、でもまあそんなんじゃ生き残れないよっていうのをちょっとここで教えて、普通になんか小芝君となんかやるみたいなことを言ってたんですけど、なんかこんなんじゃ絶対勝てないし、じゃあ勝った方が小芝君とやるっていう切符かけてやってもいいかなっていうのはあって、でしかもなんか朝倉未来さんになんかスター候補とか言われてるんですけど、全くスター性がないなっていうのはあって、だからさっさとラッパーの方行った方がいいんじゃないかっていうのはあって、普通にまあ顔もイケメンだから戻った方がいいと思うよ。もっとあの記者関係なんで、もっと質問してほしいんですけど、もっとなんか当ててほしいんですけど、やっぱもっとラッパーならもっと言葉で返してほしいんですけど、そのとこどうなんですかね。まずお前に言うことは、うん、まあ、俺からしたらそんなにそこまで強いと思ってないし、あのみんな強い強いって言ってるけど、まあ、ポテンシャルで言ったら俺の方があると思うから、まあ、明日わかるかなって感じかな。全然ポテンシャルがどこ、まあ、認めてるっすけど、まあ、勢いだけかなっていうのはあるから、もっとラッパーなら もっとラッパーらしく、もっと言い合いに来いよ。明日とか明日とかないわ。あ、お前かける言葉がないわ言うて、ね、でもお前喋れねえだけだろラッパーっつって。あ、ねえ、ね、お前ビビってんか。お前誰がお前ビビんねん。しばき回すぞ。どうなん、しばきやん。こっち来いよ。じゃあお前こっち来いやん。お前死んでんのもね。多分お前のパンチは多分効かへんかな。おめえは聞かねえわ。お前、顎引いて、もっと顎引いてよ、俺に打ってこいよ。な。お前、顔面、眼科転校生させっかな。やってみや。お前、やってっかんな、した。な。お前、やって喋ったな、俺が喋ったら。な。ね、緊張してんか、お前。な。俺も折田さんの時緊張したけど、お前、緊張せんわ、お前みたいな雑魚。な。俺も全然しいへんわ。めっちゃしてんじゃん。お前、なんかカマキリみたいに強そうだけど、全然なんか。何さ、カマキリ。滑舌悪いぞ。昆虫お前やろ、変な飯しやがって。あ、こっち来いよ。お前来いやん。おめえが来いよ、お前ら。刈り上げてやろうか、でも。おい、お前坊主にしたろうか。な、タトゥーひんむいてよ。おい、もっと喋るよ、もっと来いよ。分かった、できひんのに言うね、そんな。なんだお前、あ、飛び出す、ごめんなさい。お前、素人ボコって調子乗んねん、この野郎。俺も素人やから、お前明日まだ俺倒して。もし倒すと調子乗んない。恥ずかしいわ、逆におめえを倒したら明日。負けたらもっと恥ずかしいで、お前。だからお前、待ってる、沈めてやるからよ、明日。な。まあ、頼むわ。お願いします。お願いします。でかいもんなら。もうやってやるよ。やってみろ、ボケ。あ、膝ぶち込んでやっかんな、てめえの顔に。調子乗る、やってみろ、やってみろ。チビが。殺した顔なんか。お前、そんなお前5センチぐらいのブーツ履いて何がチビやねん、ボケ。は？お前身長なんだよ、てめえ。78。調子乗んな。そんな顔ない、5センチやんけ。5センチ舐めんな、クソガキ。